株式会社 AI によるデモ音声です。写真拡大。ステイヤーズ S.G2 4日、中山格上挑戦のディバインフォースが暮れの中山名物マラソンレースを制した。株式会社 AI が提供するデモ音声です。道中は中段よりやや後方で足をため、2周目の三角から徐々に進出。株式会社 AI が提供するデモ音声です。最後はメンバー最速の上がり 3F34秒6 で鋭く伸びて押し切りを図るアイアンバローズを半馬審査かわし、重賞初制覇を成し遂げた。株式会社 AI が提供するデモ音声です。6番人気の低評価を嘲笑うような会心の勝利。株式会社 AI によるデモ音声です。ワークフォース3区による重賞初タイトルともなった。株式会社 AI によるデモ音声です。田辺はレースの流れが遅かったので、ある程度の位置で競馬ができたのが良かった。これはデモ音声です。直線まで貯めてどこまでと思っていたが、こちらが思った以上にいい手応えだったと声を弾ませる。株式会社 AI が提供するデモ音声です。3勝クラスの見ながら挑戦を選択した寺島氏は、中山コースのような小回りは合うと思っていたし、この馬にしてはいいポジションが取れたとしてやったりの表情を浮かべた。これはデモ音声です。今後は休養を挟み、22年2月26日にサウジアラビアで行われるレッドシーターフ HC G3 キングアブドゥルアジーズ芝 3000m への参戦も視野に入れている。これはデモ音声です。指揮官は登録はします。株式会社 AI が提供するデモ音声です。いろいろ選択肢が増えましたねと大きなプランを口にした。これはデモ音声です。今後の長距離路線を大いににぎわす存在となりそうです。